こもありがとう。こんばんは。すごい待ってたよギフト。ありがとう。お疲れ。ヤンマがおめでとう。ありがとう。今日発表されてた、なんと第6位でございました。ありがとうございます。なんか結構投票期間中すごい接戦だったみたいで、そうドキドキだったんですけど、おめでたいことに第6位にランクインさせていただきました。ありがとうございます。ありがとう。そう無料でもね、そうランクインさせてもらってたんですけど、そうなんですよ。ありがとうございます。花もお花もありがとう。そうなんです。ありがとう。かわいい持ってたよ。だるま結婚して。なにこれ元気。かわいいギフト、ありがとう。元気元気ですよ。そう寒中グラビアになります。そうなんですよ。ちょっと楽しみです。え、撮ってないよまだ。もちろん今日だって私さ、あのツイッター、ツイッターってか X で知りました。今日知りました。そうよ。そうびっくり。ありがとう。ポストで。そうなんですよ。ね、どこで撮るんだろう、楽しみ。お元気、お元気っていうギフトがある。お元気、あ、お元気です。あ、お元気、お元気です。ありがとう。お元気ですよ。お元気です。めちゃくちゃ、めちゃくちゃとは言えないかもしれませんけど、普通になんかさ眠たくってさ、もうマジでなんやばいのよ。今日ね終わってレッスンが、でマッサージ行ったんですよ。でさマッサージ屋さん行ってさ、なんか行こうと思ったところがもう人がいっぱいだったんですよ。結構ギリギリにね、ありがとう待ってたよ、ありがとう。なんかそう行こうと思ってたとこがギリギリで、ギリギリでじゃないや、空いてなくって、もうでこれはもうじゃあ違うとこに行きたいってなって、でなんかおきちゃんがなんかここもいいよみたいな感じでおすすめしてくれたとこがあったんですよ。でそこに行ったんですよね。で行って、もう初めそこも初めてのところで、ねえなんかマジでもう60分ぐらいのなんかもみほぐしみたいなにしたんですけど、なんか私寝不足だったんですよ。だからもう絶対寝るだろうなと思ったら
本当に眠れないぐらいバッキバキに痛くってもうやばかったんですよ。本当にめっちゃ痛くって、もううみたいなうめき声ばっかりずっと上げてしまって、でなんかマッサージの人も痛いですよみたいな感じで、ここは痛いですからみたいな感じで、みたいな本当に60分間ぐらいそのもう痛いのが続いて、ね、全然もう寝るとか以前の問題で、よかったなんかすごい全部解説してくれるんですけど、なんかこれがコリですみたいな、今のが分かりますがコリですみたいな感じで言われて、コリみたいな、コリこれを流します、痛いですか、こんな感じで マジですごかったんですよ。でもなんか私は意地でも痛いって言いたくなくって、って我慢して、でマッサージ師の方も、あ、痛いっては言わないんですねってそう、戦い、もうこれは戦いでしたね本当に。ありがとう。なんかでも全部解説してくれて、なんかこれが肩甲骨かーみたいな、この隙間にガーみたいな感じでマジでもう過去一なんか痛みがすごかった。そうでもすごい効いてる感じはしました。やっぱなんかコリをほぐすときは痛いんだよみたいな言ってて、え、揉み返し、多分来てる今来てます。あとね、お風呂ちゃんと使ってねって言われました。なんか冷えるからって。ありがとう。うん、湯船に、そう寒いし、いやね、私ねそう思ったんですよ。なんかどこでもなんですけど、めっちゃ困る質問が一個あって、運動してますかっていう質問がめっちゃ一番困るんですよね。で、なんか運動してますかって言われた時に、まあ、ダンスって運動じゃないですか。でもプライベートでそんなめっちゃなんか走ったりなんか運動してるかって言われたら、まあ、してなくって、で運動ですかみたいな、最初聞き返すんですよ。で、そうみたいな、プライベートでなんかしてるみたいな。で、あ、プライベートはまあしてないですけどみたいな、でなって、でもなんか仕事でしてるって言ったら、え、何してるんですかって絶対聞かれるんですよ。でもダンスしてますって言ったら、もう、え、ダンスみたいな、どういうことってなるから、いや、って、そう、運動してますかっていう質問がいつも困る。なんて答えたらいいかなみたいな。誰に聞かれるか。でも今日はそのマッサージしてくださった方が、やっぱなんかなんで凝ってるのかとか、なんか原因をさ
結構聞いてくれるんですよ。で移動が長くてとかで、そうなんかそう移動なんか私いっぱい移動するんですよみたいな、結構移動が多いんですよねって言ったら、そうなんですか、営業されてるんですねとかって言われて、営業ってなって、いや営業ではないですけどみたいな感じで、えなんかいっぱい動あなんか毎日歩かれるんですかみたいな感じで、そうなんか移動を毎日歩くって多分その人は思って、でなんかあ営業してるんですねみたいな、営業いやしてないですけどね、まあ、まあ営業かっこいいですよねっていう話をして、えそうよ営業の人だとちょっと間違われて、営業じゃないですよ、キャリアウーマン、営業でしょって言われるけど、営業じゃないよ。でもかっこいいよね、営業マン。ありがとう。かっこいいでしょ。営業かっこよくない？かっこいいでしょ。なんか私の営業のイメージは、今月は中村くん。パチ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 ってこう棒グラフみたいなのがあって。こんなに実績をおめでとう、ありがとうございます、来月も頑張りますっていう、あ営業トップです、営業トップ中村舞、ありがとうありがとう、出たよ、ありがとう、そういうのが私のイメージ、ドラマの見すぎ？ドラマ、え、わかんない、営業してる人いるかな、こんな感じじゃないの？物を売るイメージ、え、わかんない、営業の人って何してるのかわかんないけどなんかもうシュパシュパ働いてます、シュパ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 、あのなんか黒いカバン持って四角のであの外を走り回ってます、飛び込み営業、何それ、あ、ノルマ、STM 営業の人いるんじゃない、でさ、あんまり私たちには報告はあんまないからいっぱい私たちのこと聞いてくれて、多分いろいろそうだよね。
免許営業なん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 。でもさ、なんか今の時代さ、 SNS とかがすごいさ流行って自分で発信できる時代だからさ、自分の営業力も必要だよね。まあ私にはないんだけどなんかそれはすごく痛感しますね。やっぱ自分でなんかアピールっていうかできるじゃないですか、 SNS とかで。私はそういうの本当に、ないんかい、ないんだで。ありがとう。セルフ。みんなも営業してる。いやマジでね、みんなもなんかあれだよね、営業っていうかさ、いろいろさ友達とかにさなんか話してくれたりするよね。ありがとう。出たよ、ありがとう。毎日の朝のおはようポストはとてもいいよ。最近さなんかさ写真をいつもね選んで寝るんだけど、写真を選ばずに寝ちゃうことがあって、で朝起きて、やばい寝たぞ、やばいどうしよう、何の写真載せようってなって、もう朝もうこんなんでアルバムスクロールしてって絶望絶望感に浸って、そうおはようってポストしてますもう見せてありがとう。亀子さんのも使ってあげないよ。ああ、おはようには使わないけど、そうインスタとかに載せるのはありだなと思ってます。そうねそうね、なんだっけな、アイドルズの時のとかは載せてる。写真をねたくさん撮ってもらって、そう、撮るの写真。いやでもね、なんかもう写真はいっぱい撮ってるんですけど、足りなくなってってどんどん困りました本当に。なんかさ、じゃあ明日載せる写真は今撮ろうってもうならないんですよ。メイクもしてないし、もう顔もこんな感じだから今日は写真は撮るのやめよう。なんかレッスン期間基本のメイクでそうなっちゃう。やばい、メイクするか。こうしてありがとう。
今まで一度も過去の写真使い回したか、分からん、ちょっとなんか載せてしまっとることあるかもしれん、うん、分からん。でも基本メールとかとは絶対に被らないようにしてるんで、そう、ちゃんとこれは載せたっていうのと載せてないっていうのに分けて、そう管理してるから、多分基本被ることはないと思うんですけど、うん、なんかね、たまにそのあれこれどっちだったっけみたいになることがちょっとあって、不安になりながらメール送ってる時がある。カメムシの写真知ってる？虫の写真検閲通んないんだよ。だってねえ、マイキューメールだから、マイキューじゃなくて虫の写真来たらさ、えってなるじゃん。え、多分通んないんだよ。いや、わかんない、虫の種類にもよるかも。虫がそう苦手な人も多分いると思うから通んないと思う。そうね、私ね、なんか一回だけね、過去にもうめっちゃ昔に一回だけなんか載せたことが、イモムシだったかな、イモムシだったかな、忘れたけど、なんか載せた気がするんですよ。あ、とあれ通ってないはず、イモムシ検閲。なんかイモムシがいて、イモムシの写真撮って送った気がしたんですけど、多分なんか虫によっては、でもなんかイモムシが蝶々になったりしたら多分 OK。 多分ガ、ガも蝶も結構似てるやついるけどね。魚はいい、魚はいいよ多分。魚の写真送ったことある。すごい、いろんな写真送ってるな。魚はあると思う。あの動物はいいと思うけど、うん、魚送ったこと、あと鳩とかも送ったことある。多分鳩がいましたみたいな、どんなメールやって感じやけど。ハト、昆虫類は多分いいのかな、いいのか分かんない。カブトムシとかだってさ、飼ってる人がいたらね、うん、したくなるよね、家族の写真。私昆虫類とあんま戯れることがないので撮らないですけど、虫とのツーショット。え、何虫、何虫かにもよる。カメムシ、カメ、いや最近ね少なくなったんですよ、カメムシ。広島のカメムシみんななんかどっか行きました。で、なんかまだ、え、待って、カメムシってさ冬眠する？しないよね。
え、でもね、まだ生き残りのカメがねいるんですよ、ちらほらたまーに。で玄関先とかにいて、おーって。寒くなったからどっか行ってんの。え、カメムシ冬眠するらしい、すごい。冬を越えられなくて減る。え、冬眠するらしい。え、みんなが「え、本当に?」みたいな言ってる。私もなんか冬眠って動物がするもんだと思ってた、クマとか。虫冬眠するんだね。なんで知ってんの。だからあったかい場所、だからライトによる理由はそれなんですかね。こうなんかさ、光にさ寄ってくじゃん、なんかなんだっけ、電気じゃない、街灯か、街灯とかにもめっちゃ寄ってる。あ、違う、あれは違うんだ、あったかいとかじゃないんだあれ。手持ち花火やってたらめっちゃ来る、やばいじゃん、焼けるよそれはそれはダメだよ、来ちゃダメだ。ペンライト振ってたら集まってくる。嘘。ペンライト振ってるの？どこで振ってるの？夜の公園とか。え、なに？外のライブで寄ってくるってこと？そういうこと？野外ライブ？STA はまあ野外ライブ、フェスぐらい、夏の。こうやってハートありがとう。野外やって、外がいいの。岩壁ライブ懐かしい、岩壁ライブやってたね。めっちゃ寒かったあれ、なんか寒くなり始めたぐらいの時寒かったな。ドライブイン、あーっとクリスマス、やばかったよ。なんか12月ぐらいのドライブインライブっていうやつがマジで本当に人生で一番寒いライブってぐらい、マイクを持つ手がもう本当に感覚がなくって、本当にこれやばいだろって思いながら、マイク落とさないかめっちゃ心配だった、手の感覚が。でもね、ドライブ、あの車の中からみんな見てくれてるからさ、車でさチカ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 とかやってくれるんだよねなんかライト、チカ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 、マイク冷たいか、マイクが冷たいっていうか、外が寒すぎてかじかんで手が。
ってる方がぬくぬくしてたんや。にゅーん。何バッシングって、バッシングなの？ってやつか。あ、バッシング、あ、バッシングじゃなかったなんかバッシングってめっちゃ悪い感じやんとか思ったら、バッシング、バッシングって言うらしい。チカチカをバッシング、バッシングされとんかと思った。叩いてません皆さん聞いていただきましてありがとうございます。パッシング良くない、良くないの？よくないらしいよ。基本ダメだよ。煽り、あ、どうぞってするとき、あ、車入れる、譲るとき、運転中はダメ、あ、お先にどうぞ、煽り運転になるらしい。クラクション鳴らしたらダメ。あんまね、鳴ってるとこ聞かなくない？クラクションってあるのにさ、鳴らしたいよね免許持ってる、いや免許持ってないからこんなこと言っても本当に説得力はないと思うんですけど、ダメらしいよ。だるまありがとう、かほいまありがとう、お花もありがとう。免許取るつもりか。うん、私さ想像力がすごくってさ自分で言ったら変なんですけど、なんかよく想像するんですよ、車に乗ってる自分を。で、私の中の私がダメだって言ってるんです。だからなりません。いやもう絶対にできん、もう無理やわ、絶対に無理、無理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 、想像したら怖すぎて。誰も走ってない道路だったら乗れそう。あと、もっと道路の幅を広げてくれたら乗れそう。免許取ろうとも思わないの？なんかお金がかかるからお金がかかるから、本当に車に乗らないと今大変なんだよねっていう状況ができたら多分取ると思うんですけど、今一個も車に多分乗る状況がないので、多分取っても乗らないんですよ。だから、まあ、今はいいかなみたいな。もし今後何か本当に車必要ってなるんだったら、企画、あ、ね、一番ね、いいよね。お
姉貴は持ってるけどね。なんかさ、お姉ちゃんがさ、この間なんかセグウェイに乗ってる人を見たみたいに言ってて、なんかしかもそのセグウェイにはちゃんとナンバーもついてて、しかも広島ナンバーじゃなかったみたいに言ってて、なんかだからこの人は他県からセグウェイ乗ってきたんだみたいなこと言ってて、そんな人いるのかなってちょっとびっくりして。そう、セグウェイって行動いけるの？え、そうなの？なんかセグウェイなんか乗っていい、その何ですか、乗っていいとこと乗っちゃダメなところがあると思ってて。遠征セグウェイ遠征7月から OK だ。そうなの？いや、なんかセグウェイだったらしい。夢見てたんでしょう。いや、もうお姉ちゃんのことめっちゃ信じんやんお姉ちゃんのこと相当疑っとるやん。高速乗れないセグウェイは、ああだから下道で地道に来たパターン。車に積んできた？あ、ありえそう確かに確かに確かに。下道、下道知ってるよ。なんかお父さんがよく言ってた、もう下道で行くぞなんかそう、私愛媛の割とちょっと遠いところに住んでるんですけど、実家がね、そう、高速を使ったら早く帰れるものの、うちのお父さんは下道でもうタラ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 帰るんですよ。で、何時間もかけるからちょっと大変なんで、時間がすごいかかって、下道で帰るからなーって言って、本当に時間がめっちゃかかる。高速ある？え、あるよ。高速ないところもあると思うけど。何して暇つぶしするか。それがさ、うちのお父さんさ、車で音楽かけるとかのも嫌がるタイプなんですよ。ねえ、なんか高校生の時とかはよく車で送り迎えしてもらってたけど、なんか音楽がうるさいって言うんですよね。音楽あんまかけるの嫌がる人で、え、そう、無音、え、そう、無音なんですよ基本。なんか珍しくない？うん、別にラジオが流れてるわけでもない。STA の曲？いや、そうだから多分私がそうアイドルになって、今流してるかはちょっとお父さんの車そこまで乗らないから知らないけど、多分聞いてくれているんだと思う。車乗ったらカラオケ大会始める。かわいい。うわー、かわいい。私なんか歌ったらうるさいって言われた気がしたけど。結婚してありがとう。帽子もありがとう。無音無言だと眠くならない？うん、私はあれですけど、
確かにお父さんが眠くなりそう。目眠くなってますよ。もういけ、眠たい、ちょっと眠たい、ちょっと止まるって言って眠くなってるの見たことある。やっぱ音楽は必要ですね。マイケルどの席か。いや私は助手席が一番好き。ありがとう。あ、私が話しかける。あ、そうなの。助手席の人が次を右です。道なりです。急ナビ。嘘ナビって言われた。いない。一生道なりです。道なりって言葉便利だから。やばい、58分だよって言われた。トールさん、ケンジさん、シーサーさん、サトシさん、ゆずきちさん、もとまちさん、福太郎さん、東京のスワンさん、きなぺこさん、ミッキーさん、ふっちゃんさん、太郎くんさん、マネパパさん、ありがとうございます。ありがとう。みんなおやすみ。結婚してハートありがとう。おやー。グッナーイ。バーイ。お花も結婚してありがとう。ルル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 ル